皆さんこんにちは。タック米国公認会計士講座事務局の島です。通信定期便春号としまして、事務局および講師からお知らせをさせていただきます。今回は FAR 講師の小泉先生とお送りいたします。皆さんこんにちは。タック USCPA 講座で FAR を担当してます小泉です。今日はよろしくお願いいたします。今回はこの春から学習される方へのご案内と、初めて USCPA 本試験を受験される方へのご案内をさせていただきます。それでは初めに、この春から学習をされる方へ小泉先生からアドバイスをお願いしたいと思います。まず学習を始めるにあたり心がけることは何でしょうか？はい、そうですね、非常に範囲が広いんですけども、完璧に理解してから先に進むというスタンスではなくて、極端に言うと理解が半分ぐらいでも構いませんから、まずはどんどん前に進んでいただいてですね、全体のボリューム感というものを抑えていただきたいなと思います。その上で何回か繰り返していただくと、こういうスタンスがですね、理想的ではないかなと思います。初めから最後にこだわってしまいますと、なかなか先に進まずにですね、不安になってしまったりしますし、あとは、繰り返すことによって、あ、そうだったのかと分かってくることが非常に多いかなと思いますので、ぜひそのようなスタンスでですね、進んでいただきたいなと思います。どんどん先に進むのが重要ということですね。はい、それでは次に FAR の学習はどのように進めたらよいでしょうか？はい、まずはタックの講義の方ですね、一通り聞いていただきたいなと思います。その講義の方を聞き終えたらですね、タックの問題集がありますので、ぜひこちらで該当する箇所の問題演習をですね、行っていただきたいと思います。特に初めて解くときはですね、1分ぐらい考えても何を聞いているのかわからないといったような問題もあるかなと思いますけども、そのようなときはですね、あまり時間をかけずに最初のうちは答えをどんどん見ていただいてもね、構わないかと思います。社会人の方はあまり時間がないかなと思いますので、効率的に進めていくためには、初めのうちはちょっと答えるかを、ね、先に見ていただいてもいいかなと思います。ただその時に、何が問われていたのか、そして拾うべき数字は何だったのか、逆に捨てるべき数字は何だったのかといったことですね、これを確認してから先に進んでいくということは必ずやっていただきたいですね。その上で2回目からは実際に挑戦していくと、こういったスタンスでいいかなと思います。そしてタックの方の問題集の演習が終わりましたら、ベッカーの方で問題演習ですね、これやっていただきたいと思います。ベッカーの問題はほとんどが過去問題の演習になってくるんですけども、マルチプルチョイス4択の問題の演習につきましては、正答率が累積で 90% になるまでですね、ぜひ繰り返していただきたいなと思います。その累積の正答率 90% というのが合格の目安になっていきます。そしてマルチプルチョイスの演習だけではなくて、シミュレーションの演習ですね、これもパソコンで演習することができますので、ぜひ、ね、やっていただきたいなと思います。ただマルチプルチョイスの演習につきましては、パソコンで解ける問題がですね、こちらの実践トレーニング集で同じ問題紙ベースで回答することができますので、パソコンの操作そんな難しくはありませんから、一通り確認していただいたら、あとは紙ベースの方でどんどんマルチプルチョイスについては回答していただいてもね、構わないかなと思います。そしてベッカーの演習が終わりましたら、最後に総まとめ講義ですね、こちらの方で論点を総復習していただいて、あとは自信を持って試験を受けていただければというふうに思います。はい、まずはタックの問題集で問題を解いてから、ベッカーの問題、そして総まとめ講義で総復習という流れでよろしいですか？それでは次に、教材の使用方法で注意する点は何かございますか？はい、ベッカーの問題演習をしていただくときなんですが、このベッカーのテキストの中についてます CD-ROM ですね、こちらパソコンに入れていただいて問題演習をしていただくということになってきます。
で、その時にですね、まず初めに、スタートアップディスクというものをインストールしていただくんですけども、このスタートアップディスクをインストールしていただいてから、パソコンの問題演習は18ヶ月間ですね、1年半、回答できるという形になっています。ですから、その18ヶ月間の中に本試験を受けに行く時期ですね、これが必ず含まれるようにしていただきたいなと思います。そうしないと本試験間際になって18ヶ月間迎えてしまいますとですね、本試験間際なのにパソコンで演習ができないということになってしまいますので、その点は気をつけていただきたいですね。ですから初めのうち特にマルチスクールチョイスについては先ほどお話ししましたように、この実践トレーニング集でも問題が解けますので、初めはマルチスクールチョイスこちらの方で回答していただいて、この試験の時期が決まったらですね、パソコンで演習をしていただくと、そういった形でいいんじゃないかなというふうに思います。ベッカーのディスクは本試験の日程が決まってからインストールした方が、よろしいですね。はい、はい、ありがとうございました。それでは次に初めて本試験を受験される方への注意事項をお聞きしたいと思います。まず事前の準備で注意する点は何でしょうか。はい、やはり何といってもですね、パスポートですね。こちらの方は早めに準備していただきたいなと思います。本試験を受けに行くときには身分証明書として持っていきますし、あとは日本で受験される場合にはですね、座席を予約するときにパスポートナンバーというものが必要になってきます。そしてブラッドリー大学の追加単位取得試験ですね、これを受けていただくときにも身分証明書として必要になってきますので、まだお持ちでない方とか、あるいは期限が切れてしまった方につきましては、ちょっと早めにですね、作成しておいていただきたいなと思います。パスポートは発行に時間がかかりますので、早めに準備をしていただく方がよろしいですね。はい、はい、では次に試験の当日に注意する点は何でしょうか。はい、繰り返しになりますけども、やっぱりパスポートこれ絶対忘れないということですね。あとは受験票である NTS、 これも絶対にですね、忘れないで持っていってください。そしてあともう一個なんですけども、オンラインで座席を予約した時の予約確認画面のコピーですね、これは必ずお持ちいただきたいと思います。と言いますのは、そこに確認番号、コンファメーションナンバーというものがありまして、実際試験会場でそのコンファメーションナンバーを確認させてくださいというふうに言われたというお声をですね、何件も頂戴してますので、パスポートと NTS とそれから予約確認画面のコピーですね、この3点セットを忘れないようにしていただきたいと思います。そして、試験時間の30分前には必ずついているようにしていただきたいと思います。そうしないと遅刻にされてしまう可能性がありますので、この点も十分注意してください。そして試験が始まりましたら時間配分ですね、これが何といっても命です。十分気をつけていただきたいですね。ですから FAR につきましては、かかってもマルチプルチョイスについては1問あたり1分半ですね、できれば1分20秒ぐらいを目安にしていただいて、進んでいただき、シミュレーションになるべく時間を残しておいていただきたいなと思います。やっぱり時間があまり残ってないと気持ちが焦ってきてしまいまして、解ける問題も解けなくなってしまうかなと思いますので、この点ぜひ注意してください。で、その時マルチプルチョイスとかで全く見たことがない問題とか、ちょっと面倒くさそうな問題だなと思ったら、思い切ってどんどん伸ばして後回しにしていただきたいなと思います。と言いますのも、本試験ではマルチプルチョイスが 15% 程度はですね、採点対象外になってます。で、採点対象外の問題にですね、時間かけてしまいますと非常にもったいないで、難しい問題とか、ちょっと複雑そうな問題というものがこの採点対象外になっている可能性が非常に高いので、そういった問題をどんどん後回しにしてね、時間配分を気をつけていただきたいなと思います。はい、日本受験でもパスポートは必要ですから注意が必要ですね。はい、また、試験時間では時間配分が重要ということですね。はい、ありがとうございます。それでは最後に小泉先生から受講生の方へメッセージをお願いします。はい、
とにかく最後まで諦めないでですね、試験やり遂げていただきたいなと思います。先ほどお話ししたように採点干渉外の問題もありますので、受け終わった時の感触とそれから試験結果が異なるっていうことが結構あるんですね。なんかできなかったなと思っても蓋を開けてみればかなりのハイスコアで受かってたっていうことが結構ありますので、とにかく最後まで諦めずにですね、時間配分を気をつけていただいて頑張っていただきたいと思います。皆様の合格を心よりお祈りしています。頑張ってください。はい、ありがとうございました。今回の通信定期便春号は以上とさせていただきます。今後も私どもスタッフ及び講師が皆様の合格へのサポートをさせていただきます。今後ともよろしくお願いいたします。